です。今日はセブンイレブンまで来てます。今年も GoTo イートのキャンペーンをやってるんですけど、周りで利用してる人が少なかったので動画で上げようと思いました。コンビニの機械でチケットの購入の申請をします。1日2万円まで買えるんですけど、2万円買うと4000円もつきます。1万円を買っても2000円がつくのでお得です。この券をレジへ持って行って券を購入します。横浜の高島屋に来ました。券は個人店では使えるところが少ないんですけど、商業施設ならほとんど使えるようなイメージです。入り口に風鈴がありました。涼しげですよね。レストランフロアに上がりたいと思います。デパートのレストランは高いイメージがあるのであんまり来たことがないんですけど、 GoTo イートの券を使えば少し割安になります。ちなみに GoTo イートの券はお釣りが出ないので、端数が出たら現金で払うなどした方がいいかと思います。いろいろお店があって悩みますが、ここのお店も気になってたんですよね。美味しそう。ラーメンを扱ってる店舗が少なかったんですけど、ここのローズ亭もラーメンがありました。ラーメンの単品の注文も可能でセットにもできますね。春巻き美味しそう。それでは入店したいと思います。調味料はお酢とお醤油がありました。席はゆったりしてるのでリラックスできます。ここのお店は洋食も和食も麺も揃ってます。すごい冷房が効いてて涼しいです。タンマーメンのセット1350円でした。とろみがついてて美味しそうです。食品サンプル通りのラーメンが来ました。杏仁豆腐も本格的です。スープはどんな感じでしょうか。レンゲが熱くなってくるぐらい温度が高いです。スープをいただきたいと思います。イメージ通りのスープでした。美味しいです。正直ラーメンの専門店ではないので期待してなかったんですけど、やっぱりデパートの中のラーメンは洗練されてるんですかね。とろみのある野菜をいただきます。ふわっとニラの香りがして美味しいです。麺が出てきました。少し細麺になってて美味しそうです。麺をいただきたいと思います。細麺なので野菜とスープと絡んでめちゃくちゃ美味しいです。野菜もタケノコやキノコやもやしなど入ってるんですけど、野菜の風味がうまく活かされて調理されてる感じがして美味しいです。結構量があるので食べても食べても減らない感じがして嬉しかったです。セットの春巻きにからしと醤油をつけて食べたいと思います。
春巻きもサクッとしてて中が柔らかくって美味しいです。味が安定してますね。万人受けする春巻きかと思います。 GoTo Eat の券は8月31日まで販売されてます。利用期限が延長されたので9月30日まで使えます。発行上限額に達し次第販売終了になってしまうので購入される方は急いでくださいね。最後のお楽しみの杏仁豆腐をいただきたいと思います。本格的なこうザラついてるような感じがしてすごく美味しいです。ごちそうさまでした。最後は GoTo Eat でお会計します。今日は暑かったのでベローチェのコーヒーゼリーを食べて涼んで帰ろうかと思います。ここのコーヒーゼリーは濃いので夜食べると眠れなくなってしまうんですよね。私だけなんでしょうか。ちなみにベローチェも GoTo の券が使えたんですけど500円以下だったので使うのやめました。